死ぬ時にお迎えが来るとこう言われますけど、お迎えって何ですかと。ね、お迎えとは何ですか、これは根拠があります。大無量寿経。どこだったかな。確かね。三杯王女ですか。怒りの会だったかな。怒りの会。あ、ここですね。84ページ。左から 1,2,3 行目、遠く他所に至りぬればよく見るものなし、全幕次念に行いを置いて生ずるところ、揚々妙妙として別離久しくならし、道路同じからずして愛へ見ること時なし、甚だ固く甚だ固し、また愛合うことを縁や。ね、こういうふうに言われていますように、ここに書いてありますね。全幕次念に行いを置いて、ね、生ずるところ。まあちょっとお迎えとは意味合いが違いますけどね。追いかけてくるもの。ね、全幕次念に行いを置いて、全幕次念に良いことをしたら、良い結果、結果がお迎えとしてやってくる。悪いことをしたら悪い結果がお迎えとしてやってくる。あなたを追いかけてくれる。こういうふうに、教えられていますですね、お迎えとは何ですか。お迎えというのは自分の蒔いた種蒔きが報いとなってやってくることです。だから生きているときに良い種をまけば良い結果が追いかけてくれる。悪い種をまけば悪い結果がですね、火の車、作る大工はなけれど斧が作りて斧が乗りにくやってきます。昔ね、はい、小さい若い頃にね、はい、マンダラ絵図のね、はい、大きいお寺に飾って、はいはい、あちらこちらで見たことがあるんですが、はい、それの中の絵がね、はい、まあ、阿弥陀如来を中心にした大きな写真があって、はいはい、その周囲をたくさんの植物ですか、はい、が取り巻いて、次は、まあ、はい、何か雲にですか乗って、はい、お迎えが来るという説明を、はい、まあ、いろんなことに聞いたことがあるんで、はい、その、うん、その言わんとしていること、曼荼羅像を持って説明してるのね、はい、所に対して、まあ、お寺あたりは説明しますよね。はい、それ、まあ、それの説明というか、まあ、方便というのは分かってるんだけど、はい、どう理解したらいいのかなという。あ、まず曼荼羅図はですね、うん、あれは真言宗です、うんうん、はい、だから中心に京といえども、掛け軸だと思うんですけどね。いや、今曼荼羅図ですよね、うん、一番中心におられるのは大日如来です。その周りに諸仏方がいて、うん、その囲んでおられるっていう、はい、京
の絵を祀ってるところですね。ああ、そう、薬師寺じゃないですかね。違うかな。五重の塔。当代ね。当時の中。当時に祀ってあるのは、あれは、何宗でしたっけ。当時は神婚です。神婚。はい。とか、まあ、その方が、はい、要するにでも見たことあるんでね。はい。で、比叡山でも見たことあるような気がするんだけど。はい。それから、まあ、他にもあったような気がしてるんだけど。はい。ああいうのを見て、説明を受けて、仮芝居なんかで子供の頃にね。はい。今、見されてるわけね。はい。そういうのを、たまに最近だって、ああいうこともあった、ということで。はい。で、そういう、方便の言いたいこと、あ、いいことしたら、極楽浄土さとか、はい、いうことを言いたいんだろうけど、はい、誰が迎えに来てくれるのか、お迎えが来るのかという単純なね、単純なね、そうそう、まあ基本的にそのお迎えに来てくれるのは自分の種まきによって決まります。まあ、うん、今聞いたのではそういうことなんだけど、はい、なんか他になんか。もっと楽しくなる。あ、楽しくなるよ。楽しいと思うんですけどね。だから良いことをしたら良いものがお迎えに来てくれるし、あんまり悪いことをしたら悪いものがお迎えに来てくれる。悪いことたくさんしてきたって。あ、そうなんですか。それはまずいですね。のような気がして。じゃあちょっと奥の手があったらいいってことですよね。ちょっと悪い種をまいてきたけど、そうそう、ちょっとそのお迎えはいいものがいいですよねっていう。嬉しくなるような。嬉しくなるようなね。大丈夫です。そういう教えがありますか。これはですね、どこにあるかというと、教行信書新刊、末ですね。合同は計りのごとし、重きものまず引くっていうのがあるんです。387ページ。合同は計りのごとし、重きものまず引く。違った。合同は計りのごとし、重きものまず引くとですね。右から1行目にですね、合同は計りのごとし、これ合同教にのたまわく、合同はですね、つまり、死んでどこへ行くかっていうことは計りのようなものだと、ね、重いもの、ね、どんな重いものを持ってるか、業としてね、一番重いものが自分の行く世界を決めるっていうことです。例えば方々罪や五逆罪などの重い罪悪をしていたらですね、どんなに良い種まきをしていても方々罪五逆罪の重い業によって行く世界が決まります。どんなところに行くんですか。それはとても言葉には言い表すことはできません。無限地獄ですね。いやいや、そんなはっきり言ってそんなはっきり言ってどうするんですか。ね、今一生懸命こうぼやかしている。方々罪と五逆罪を作っている人は、はい、そういうとんでもないところに行くんだけど、はい、一回作ったら、なんか、方々罪だ、言語だ。いや、これ回数じゃありません。どれだけたくさん作るかじゃなくて、どれだけ強く思うかです。よく説明、あれ、あの言葉の説
はい、で作った一番強いのが隠語だっけ。隠語。隠語で、なんか生涯作ったじゃないですよ。今一番強く思っていることが、それがその人の隠語になります。うん、じゃあ回数じゃなくて重さ、はい。そうです。だから重きものって書いてあるでしょ。重いものがまず引きますので。自分の中で一番重い号が行く世界を決めるってことです。引くっていうのは次の世界を決めるって意味ですか。次の世界、そう、次のいわゆる豪快を決めます。自分の運命を生み出していく、元になりますね。まあ、大体ですね、大体、まあ、方々剤が強いです、ほとんど。はい。大丈夫。安心してください。大体方々剤が強いです。方々剤って何ですか？方々剤は愚痴です。愚痴です。俺は間違ってない！あいつが悪いんだ、あいつのせいだ、こういう感じですかね。苦しい時に愚痴が少ない人は、苦しいことがあっても私が間違っていた、嫌なことがあってもあいつが、あいつさえいなければ、誤逆です。大丈夫、みんなそんな感じです。みんな大体愚痴の人ばかりです。これが一番重い、重きもの、まず引く。いいのが重たい人って、いいのが重たい、仏法聞かないのに、仏法聞かないのにいいものが重い人がいるんですか。いないかもしれないけど、聞いてたりしてて、いいのが強い人。はい、聞いてていいのが強い人。いいのが強いってことは、苦しいことがあっても人のせいにしないってことです。それは愚痴がないっていうこと。そうそうそう。はい。なんかこう静かになってしまいました、ね。結構夢のある話だと思ったんですけどね。善まく自念に行いを置いて生ずる。良い種をまけばいいんですよ。ね？ね？良い種をまけばいいんです。悪いことばっかりしてきてるからね。悪いことばっかりしててもいいんです。これから良い種をまけばいいんです。これから。まだ死ぬまでに時間があります。良い種をまけば、良い結果がやってきます。最近同年者ばっかりが集まった時の話では、必ずまだお迎えが来てないなとか言って、はい、冗談言うんですよ、はいはい、そういう話からこういう展開してきた方がいいかな。まあお迎えね、まあ大体の人はお迎え来ますよ、鬼が鬼がまあどうせだろうなそう、しかも怒りに狂った炎に包まれた鬼がですね、やってきます。それはやっぱり愚痴で攻めてるから、はい、そうですね、攻めてるから、はい、あいつのせいだとかいう、まあ火が燃えてるか燃えてないかぐらいの違いですもう 目がこうね、三角になったね、鬼が追いかけてくるか、追いかけられずに喉元をこうやってね、掴まれてこうやって引っ張られていく、どちらかです、はい、早く奥の手、奥の手ですか。いや奥の手だから何度も言ってるように善まく自念に行いを置いて生ずるって書いてありますから、今から変える時が奥の手なんですか。いやだから何度も言ってますように善まく自念に行いを置いて生ずると
これは因果の道理だから、仏様といえども変えられないんです。良い種をまかなかったら良い結果を受けないんですね。悪い種をまいたら悪い結果を受けると。それは殺生なっていうのを愚痴って言うんですよ。だからここはもう変えられません。つまりこれはもう宇宙の真理、因果の道理、変えられないんです。変えられないっていうところに立っていただきたいんです。変えられないんです。善をするしかないんです。そうする以外に幸せになる方法はないんです。それを解いてくだされる方が仏様であり、お迎えに来てくれる人なんですよ。もともとお迎えっていうのはですよ、ね、どういう思想から出てきたかって言ったら、お釈迦様が亡くなられた後、仏教をちゃんと解いてくれる人がいない。仏教を聞かなかったら私たちは幸せになれない。因果の道理に従って何が善で何が悪かっていうことを教えてくれる人がいなかったら私たちは絶対に幸せになれない。だから仏様のおられるところに生まれたいとね、これがお迎えに来てほしいってことなんです。仏教を聞けてるこの環境ってもうお迎えに来てるってことなんですよ。すでにお迎えは来ました。過去形です。お迎えって何ですかって、今これここがお迎えの後の世界なんです。来ましたじゃないですかね。これがお迎えです。お迎え浄土ですね、お迎え来てるんですよ。だからお迎えどこですか。お迎えがあった後にね、お迎えってどこにお迎えがあるんですかとかね、死んだらお迎えが来るんですかとかね、そうじゃないですよ。生きてる間にお迎えがある。そうなんですね、はい。そして今聞いている教えが仏様の教えなんです。仏様といえどもですね、仏の三不可っていうのがあってですね、その中の一つに結晶を変えることはできない、因果の道理をねじ曲げることはできないっていうのがあるんです。だから仏様といえども、その人が悪を作ったら悪ね、その報いをもう消すことはできない。だけどこの悪っていうのは今までやってきた悪じゃないの。ここに書いてあるようにですね、387ページに左から 1,2,3,4,5,6,7,8 行目にですね、今日中の義は真にあり、縁にあり、欠場にあり、自説の苦言多少にあるにはあらざるなり、罪が重いか軽いかっていうのは、どれだけ長い間やってきたか、どれだけたくさんやってきたかということは関係ないって書いてあるんです。あなたの今の心が変われば罪はガラッとなくなるんです。これなんです。だから私は悪をやってきた、それは過去のことでしょ、ね、過去はやってきたかもしれない。私が問題にしてるのは、これから良い種をまいたらいいじゃないですか。
これから良い種をまけば心がね、こう良い種をまけるってことは心が変わったっていうことで未来が変わるってことなんです。だからどんなに過去悪い種をまいてきたとしても、ね、罪悪を積み重ねてきたとしても、これから良い種をまいていけばいいんです。そしたら今までの罪は、それは罪は罪だけど軽いものになる。重きものが効くんであってね。罪をゼロにすることはできないけど、重いものを軽いものにすることはできるんです。ね。これはできるんです。自分の作ってきた罪悪をですね、軽いものに変えていくことができる。軽ければ引かないんです。だから結果は無きに等しいってことです。たとえ責めてしまった、責められるような結果を受けた。だけど軽くなれば責められても苦しくないってことです。縛ってしまった、縛られた。だけど軽くなれば縛られたとしても苦しくないってことです。運命は変えていくことができます。過去じゃないんです。今なんです。年齢も関係ないんですか？年齢も関係ありません。今です。今の種まきによって決まるんです。今まで悪い種をまいてきたと思ったら、これから良い種をまけばいいんです。じゃあ一番の良い種まきって何ですかというと、一番の良い種まきというのは387ページのですね、左から 1,2,3,4,5,6,7 行目にですね、かの罪を作る人は自ら子もを天道の権に壊死して生ずと。私たちの罪の一番のもとは子もを天道なんだと。子も天道っていうのは嘘をついて自分の心が見えなくなって、そして何が善で何が悪か分からなくなったところにあるんだっていうことです。ね。子も天道。これが私たちが罪を作る一番の原因だ。かの罪を作る人は自ら子もを天道の権に壊死して生ず。子もを天道、これがですね、私たちを苦しめている原因なんです。つまり自分の心が嘘をついて見えなくなってですね、そして天道、何が善で何が悪か、何が真実で何がこけか分からなくなった。だからこう考えるんですよ。悪いことをしていたけどいい世界に行きたいと。転倒してるから。転倒してるから。だからこれをね、バサッと破ろうとしたらね、いやいや、でも阿弥陀様は死んだら迎えに来てくれるんじゃないかと。こういうのね、転倒っていうんです。そうじゃなくて因果の道理なんですよ。良い種をまけば良い結果がやってくる。悪い種をまけば悪い結果がやってくる。私たちは結局、猛虎のためにですね、自分の心が見えなくなって何が真実で何が嘘か、何が善で何が悪か、これが分からなくなってしまったんです。
だから反省することができなくて、ぐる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 と苦しみの輪を回り続けていくことになるんですね。だけどお迎えに、お迎えがあった人はですよ、お迎えがあった人は全知識のね、この10年は全知識の方便愛して実相の方を聞かしむるによりて生ずって書いてあってね、死んでからのお迎えじゃないんですよ。生きてる時にお迎えが来るんです。臨終往生じゃない、平生往生の教えじゃないですか。生きてる時にお迎えが来た人は全知識がやってきたってことなんです。全知識がお迎えに来たんです。その全知識はお迎えに来てね、そのまま連れて行ってくれるわけじゃなくて、ここに書いてるでしょ、実相の方を取ってくれるとね。こうしないと本当にお迎えのできる身になれないってことなんですよ。ね、こも天道の剣に対してね、実相の方を聞かしむ、真実を説いてくだされるってことです。こもに対して真実を説いてくれるわけですよ。ね、それによって10年、10年っていうのはこの合同を変えるものですよ。私たちの運命を変えてくれるものが10年です。ね、この10年が重いからっていう話が最初にあるんですね。387ページの右から1、2、3行目に、10年を具足すれば、すなわち安楽浄土に往生することを得て、すなわち大乗小乗樹に入り、筆経して大切、三途の職を長く減らすと、387ページ右から3行目にですね、ですね、10年を具足すればってこう書いてあって、10年10年というものが重いから私たちは罪悪が重くても極楽に行けるんだと、ね、こういうことなんです。だからどんなに罪悪を作ってきたとしても、この南無阿弥陀仏の10年の力によって死んで極楽に行ける。でも極楽に行くっていうことはですよ、まずお迎えがないとダメなんです。お迎えっていうのは全知識と合わないとダメなんです。その全知識は私に何を説いてくれるかって言ったら、真実を説いてくれるんです。私たちはね、いやお迎えがあるから悪いことばっかしてきたけど、阿弥陀様さえ信じたらね、死んだら極楽に生きるかなっていう都合のいいことを考えてる。そんな私たちに全知識は実相真実を説く、ね、善悪自念ですよ、これ真実ですね。こういうことによって生ずるってことです。ああそうだった、そうなんだ、やっぱり因果の道理なんだ、ね、今からでも遅くない、良い種をコツコツと蒔いていくしかない、そうやって心が変わってきて生ずる、ね、ここに、左から 1,2,3,4,5,6 行目かな、一は実、一は子、兄愛比べることを縁や、一つは真実であり、一つは子嘘、比べることなんてできないでしょ、どうして比べることができるだろうか、だから真実を聞かせていただくと私たちのこの迷いが破れて、ね、そして因果の道理を信じるようになる。因果の道理を信じたっていうことはどういうことかっていうと、例えば潜在の暗室に光もししばらく至れば、すなわち明朗なるがごとし、闇あり質にあることを潜在にして、
去らずということを縁やと。例えば千年間ですね、悪を作り続けてきた人であったとしてもってことです。それはなぜ悪を作り続けてきたかっていうと、菰を天道に落ちて闇だったからなんですよ。真っ暗だったから。だから何が善で何が悪か分からなかったから、だから悪を作り続けてしまったんです。だけど光もししばらくいたれば、そこに光が差し込んだならば、すなわち明朗なるがごとし、明るくなるでしょう。明るくなったならばですね、どんなにね、今まで闇があったからといってその闇が去らないということはない。菰を天道がなくならないということはない。菰を天道がなくなったならば、今まで重かった罪悪が軽くなって地獄には行かなくて極楽に行けるようになるんだ。こういうことなんです。ですから、その死んでお迎えなんてありません。お迎えは生きている時です。日頃から阿弥陀仏を念じてね、念仏をしていた人は、その念仏の功徳によって善知識に会えるんです。だから臨終にやってくるわけじゃないです。臨終だったら実相の方を聞かしめれないでしょ？解けない。どうやって聞くんですか。もういよいよ死ぬと、ね、全知識が現れてきた。わー、今から解くよー、死んじゃった。そんな臨終息の切れ際でね、解いて助かるならさ、今からすぐ助かるじゃん。今実相解いてね、これで救われるはずじゃないですか。まあ、簡単にはね、やっぱり聞ききれないんです。だから、こんな臨終息の切れ際なんていうのはないんです。生きてる時に聞かないと間に合いません。ごもっともです。はい。でもほとんどの方間違えてるに違います、お迎え。あ、お迎えが来るっていう。うん、これですね、これはですね、間違った思想なんですよ。ね、間違った思想っていうのは、これインドにできた間違った思想なんです。他方物によって救われたいっていうね、いわゆる民衆の信仰なんですよ。死んだら極楽という世界に生まれたいっていう思想なんです。心変えないままに、そうそうそう、そこでその民衆の間違った信仰を正しい方向に変えるために作られたのが観無量寿経なんです。これは民衆の信仰をそのまま生かした形で善を進めたんですよ。善をしたものはいけますよと。つまり、インドの方でね、できた思想があるわけですよ。いわゆるお釈迦様の教えとは全く関係のないね、その民衆のこう信仰の対象として仏様が現れないからね、だから私は仏様のいる世界に生まれたいっていう浄土思想が現れたんです。これはお釈迦様の思想じゃないんです。浄土思想っていうのは、それが信じるだけで、信仰するだけで死んだら極楽に行けるってなっていったんですよ。これは仏教じゃないわけですね。仏教っていうのは因果の道理を信じて、ね、善を実践していくことによって未来が変わっていく教えだから、だから正しいところへ導くためにですね、観無量寿経が作られたわけです。これ後からできた経なんですね、観無量寿経。その観無量寿経で初めてこう善を進めておられるわけです。阿弥陀仏を信じて善を実践していきなさい、そしたら死んだら阿弥陀様の世界に行けますよと、こういうふうに教えられるわけです。でも本当のお迎えはそうじゃない。
本当の迎えは正しい仏教を伝えてくだされる善知識に合うことなんです。だってもともとの信仰としてはですよ、仏様のまします世界に生まれて仏教が聞きたい、だから浄土に行きたいんです。今聞いてるのにどこに行きたいんですかここじゃないですか、ここじゃないんですかと。浄土ってここですよ、ここです、ここに行きたかったんですね。もう生まれたんです。平成五条。そうそう、平成五条です。あと死んで、ね、幸せなその極楽に行けるかどうかっていう話はですね、実相の方で決まるわけですね。いかに真実を聞いて苔を破っていく、菰を破っていくか、ね、無明の闇を発するゆえ知恵鉱物をと名付けたり、一切諸仏三乗種共に探与したまえとね、無明の闇を破る力が実相なんです。これを聞いていくしかないんですね。分かっていただけたでしょうか。